こんにちは。歴ショックです。今回は、貞子と同じく、高階の高子を母に持つ、三木繁殿、元子、三の御方の、三人の妹たちの生涯について紹介します。貞子の死後、末っ子の三木繁殿は、貞子の子供たちの世話を任されましたが、子供たちに会いに来る一条天皇と、いつしか男女の関係になってしまい、正式な妃ではないながらも、一条天皇の子を見ごもることとなります。一方、次女の元子は、皇太子、いや定親王の妃となっており、朝徳の変後も、貞子とは違って代理に留まっていましたが、貞子の死後、毒殺さえ疑われる突然の死を迎えてしまいました。姉妹の中で最も長命だったと見られる三の御方も、気が狂い夫と離縁状態になってしまったとされ、当時の人々が目を背けたくなるようなエピソードの数々が残されていますが、これも中野関白家の没落に伴う不安から引き起こされたものと推測されています。今回は、貞子の悲劇の死では終わらなかった、残された妹たちの苦難の生涯について紹介します。残された貞子の子供たちを世話し、一条天皇にも見初められるも、三木繁殿の生涯、道隆と高子の6人の子のうち、末っ子にあたる三木繁殿は、985年頃の生まれと推定され、貞子の8歳ほど年下の妹となります。三木繁殿の本名は分かっておらず、三木繁殿という呼び名も、高級の部署である三木繁殿の長官、別当を指す言葉で、旅館としての職名で呼ばれていたに過ぎません。職名としての三木繁殿は、内侍頭などと並んで、この時代は従来前の上級貴族の娘が形式的に任命されることが多くあり、道長と秋子の娘、広子など、三木繁殿と呼ばれた女性は数多くいます。三木繁殿は、天皇、皇太子、妃にも個別に置かれており、貞子の妹は、将来の従来を見込んで、おそらく一条天皇の三木繁殿となり、それゆえ貞子のそばにおり、清少納言らも三木繁殿と職名で呼んでいたと推測されます。三木繁殿が初めて資料に現れるのが、省略4年2月22日の小遊記の記述で、貞子に次ぐ道隆の次女である元子、厚道親王の妃となる三女の三の御方と同時に、嫡母の儀を行っていることが確認できます。元子はこの時13歳前後で、貞子の成人年齢と同じですが、三木繁殿はまだ8歳であり、姉たちと同時という点からも、道隆が娘の入内を急ぎ、成人を早めたと見ていいでしょう。その後、元子と三の御方の二人は、皇太子宮定親王と、その同母弟、厚道親王の妃となり、貞子とは対極の冷静高等の王子たちと結ばれています。道隆の娘たちの結婚相手候補となる、遠遊、冷泉高等の人間のうち、唯一結ばれていない冷泉天皇第三王子、為隆親王は、大位した火山法王の愛人、久の御方を下げ渡される形で妻としており、三女が弟の厚道親王の妃となっていることから、三木繁殿が為隆親王と結ばれる可能性はなかったはずです。三木繁殿は、成人させたものの、いわば余っている状態であり、貞子が万が一早くに亡くなった時の保険として、一条天皇の三木繁殿となり、貞子のそばに置かれたのかもしれません。結婚相手を見つけてくれるはずの道隆も、三木繁殿が10歳の時に亡くなり、三木繁殿はそのまま貞子の元に置かれ、翌年の朝徳の変を迎えます。これ近、高家が火山法王に家を追いかけたことに端を発し、貞子は2月末に代理を退出し、式の増子へ入ることとなりましたが、三木繁殿はこの時、遅れて入るためか、貞子の一行には加わらず、清少納言と共に代理に残っていました。この時、清少納言は、これ近と火山法王の一件を道長に通報したとおぼしき藤原忠信から、自分に通じるよう迫られており、三木繁殿は、窮地の清少納言を救うこととなります。忠信から二人きりで会うことを求められていた清少納言に対し、これを知ってか知らずしてか、三木繁殿は、誰もいない女房の局にいることはない、私のところで寝なさいと、自身のいる貞子の居所、梅壺に召し、忠信の深夜の訪問を避けさせました。翌朝も訪ねてきた忠信に対し、清少納言は、奥に三木繁殿が控える場で忠信に面会しており、おそらく裏切りの誘い、これ近の情報提供を求めたかったであろう忠信は、三木繁殿の存在を気にして、大したことも話さず帰っていきました。
もし三重殿がいなかったら、清少納言の意思に関わらず、忠信と二人で会っていたという既成事実ができてしまい、清少納言は実際よりも強烈に裏切り者としてみなされ、貞子との主従関係も崩壊していたかもしれません。他にも三重殿と清少納言の交流は多く見られ、例えば、清少納言が火事で焼け出された下男に、自ら読んだ歌を与えるも、字が読めない下男が、それを金品の証文と勘違いしたという話では、舞台は三重殿の局となっており、三重殿もその場で会話に参加しています。三重殿が15歳になった千年の出来事として、清少納言が枕草子に貞子の姿を記す最後の商談にて、貞子が清少納言と青指しを通じて歌のやり取りをする一方、三重殿は、朝廷から送られたくす玉を、厚安親王、長子内親王に飾り付ける姿が描かれています。この時期のこととして、映画物語の記述ではあるものの、死を予感していた貞子は、三重殿に、自分の死後は子供たちの世話をしてくれるよう、泣きながら頼んだとされています。三重殿も、遺言めいた不吉なことを言うと、泣きながら答えたものの、貞子は、第三子、よし子内親王の出産の直後に亡くなります。一条天皇は子供たちを代理に引き取り、三重殿は、政治が引き取った生まれたばかりのよし子内親王を除く、二人のお世話係として代理に入りました。三重殿は、一条天皇より5歳年下で、明子とは3歳しか違わない年齢でしたが、大鏡は顔が可愛い人と、映画物語は、愛らしく気立ても大層可憐と伝えており、貞子同様、母譲りの高い教養を持ち、清少納言ら貞子サロンの面々との交流で、基地に富んだ会話もできるようになっていたと想像されます。一条天皇は、子供たちに会うために頻繁に三重殿の元を訪れていましたが、おそらく要望も貞子に似ていたであろう三重殿に対し、一条天皇は、貞子を重ねるように迫ったとみられ、二人はいつしか男女の関係となります。道長はこれに驚き、三重殿と一条天皇の接近を防ぐ厚安親王を明子の元に引き取り、一条天皇が三重殿の元に通う理由をなくそうとしたとも言われます。しかし、これは、まだ明子が13歳で、王子を産める年齢にない中、道長が一条天皇の後継者を中野関白家から引き離しただけのことであり、三重殿がいなくても実行したはずです。事実、長子内親王もいる中で、三重殿が代理を去る要因にはならず、二人の関係は深まっていきます。そして、貞子の死から1年以上経った1002年の初め頃、三重殿はついに、一条天皇の子を懐妊します。正式な妃ではないため、公にはされなかったものの、妊婦として代理にはいられなくなり、これ近が自邸に引き取り、出産に臨むこととなりました。これ近は王子誕生を願っていましたが、三重殿は出産予定時期を前に突如体調を崩し、貞子の死から1年半後の長保4年6月3日に17歳の若さで亡くなってしまいました。この当時、出産で亡くなることは様々な面から悲しくも罪深いこととみなされており、貞子に続く三重殿の死を、これ近ら中野関白家の面々はひどく悲しみながらも、家に関わる重大事として、外に向けては隠そうとしたと言います。一条天皇も内々に三重殿の死を悲しみ、厚安親王は特に母親代わりの三重殿の死を嘆いたと言いますが、このわずか2ヶ月後、中野関白家はさらなる悲劇に見舞われることとなるのです。皇太子の妃として踏ん張るも、悲劇の最後を迎える。元子の生涯。三重殿の死のちょうど2ヶ月後の長保4年8月3日、道隆の次女、元子が22歳の若さでこの世を去りました。元子は貞子の3歳ほど年下の妹で、道隆の病が深刻になりつつあった995年1月に皇太子の家定親王のもとに受胎しました。家定親王には、すでに大納言、藤原成時の娘、助子が受胎し、王子もいましたが、道隆は強引に、まだ子を産むには幼い、15歳の元子を妃として送り込み、遠遊、冷泉両皇統から王子が生まれる体制を築きます。家定親王にとって、助子は4歳年上だったのに対し、元子は4歳年下の、初めての年下女性であり、さらに権力者の娘でもあったことから、その華やかさに心を動かされたと言います。
清少納言は中野監督家が貞子の居所に勢揃いした際に、貞子が愛らしい方だからとこっそり見るよう勧めるのに従い、貞子の大人びた美しさにいつも通り興奮しながらも、元子を立派で可愛らしい方と表現し、貞子に匹敵するひね気味と絶賛しています。清少納言が元子を見る機会はほとんどなかったため、清少納言による元子評は少ないですが、この絶賛ぶりから見て、接する機会がもっとあれば、貞子に負けず劣らずの魅力的な妃としての姿が伝わっていたかもしれません。この時の集まりには、一条天皇も顔を出し、貞子との仲睦まじさをアピールするため、昼間から中野関白家の面々を前に、貞子を奥に引き入れて交換を繰り広げています。その後、夜になって、一条天皇は再び貞子を召しますが、貞子は連続しての飯に疲れたのか、家族との時間を優先したかったのか渋るのに対し、早期の王子誕生を願う道隆は、早く応じるように迫っていました。そんな中、貞子に続いて、元子にも癒さだ親王からお呼びがかかり、貞子はお客さんである元子を見送る。元子は姉を差し置いて先に行けないと譲り合いを始め、清少納言はこの姉妹の様子をおかしと表現しています。結局、この時は、二人に早く夫の元に行ってもらいたい道隆が、遠い方から順にと元子を先に向かわせたことで決着していますが、元子にとっては、入内後わずか一月のこの時が、人生の絶頂期となってしまいました。この二ヶ月後、道隆は亡くなり、唯一の妃である貞子と違い、王子を設けている助子を相手にする元子は、後見の弱体化で窮地に立たされます。しかし、競争相手である助子の父の藤原の成時も、道隆の死の2週間後に疫病で亡くなり、すでに寵愛を失っていた、道隆の妹で元子の叔母にあたる安子も含め、癒さだ親王の妃は全員後継を失うこととなりました。以降の元子の消息の大部分は、映画物語が伝えるところになってしまいますが、道隆に気を使う必要がなくなった癒さだ親王は、やはり我が子を優先し、助子への寵愛が勝っていたようです。その後、朝徳の変で、これちか、高家がる罪になる中、元子は貞子のように代理体質には追い込まれず、癒さだ親王と共に、藤原の実助、明光の挨拶を受けているのが小遊記で確認できます。しかし、後ろ盾を全く失った16歳の元子は、同じく後ろ盾を失ったはずの助子が次々と子を産むのに圧倒され、映画物語が参上なさることは難しいと記すほど、助子との差は開いていきました。もっとも、癒さだ親王は、朝徳の変の頃でも頻繁に元子に手紙を送り、後年、即位後も元子のことを思い出していたといい、助子に圧倒され、妊娠の機会は得られなかったものの、癒さだ親王から完全に忘れられたわけではなかったようです。そんな元子は、貞子の死から1年8ヶ月後の長保4年8月3日、藤原の行成が日記に頓熱と記すほど、病気などの予兆もなく、22歳の若さで急死しました。映画物語には、鼻や口から血を吐いて急死したと書かれており、続いて、助子の呪詛が疑われたと記しています。癒さだ親王が元子を、関白の娘だから折を見て丁重に扱おうと考えていたのに対し、助子が自分の立場の危うさを感じ、助子の気持ちを汲んだ目の戸あたりが何かしたのではと映画物語にはあり、毒殺説も囁かれています。現実的に考えれば、胃潰瘍などの持病があり、大量吐血により窒息死したと推測されますが、当時の人々にとって、若い女性の急な吐血は異例でした。おそらく、癒さだ親王をめぐる元子と助子の微妙な関係は実際に存在し、突然の死に直面した当時の人々は、医療知識が乏しい中で、呪詛や毒殺といった考えに結びついたとみられます。いずれにせよ、貞子から始まる中野関白家の姫君の若くしての連続死は、当時の人々にとっては相当衝撃だったのは確かです。そして、姉妹で唯一残された三の御方も、一人だけ幸せな生涯を送ることなどできず、むしろ、残されたものとして、姉妹の中で最も悲惨な生涯を送ることとなるのです。実家の没落から気が狂い、自分しか信じられなくなる。三の御方の生涯。三の御方は、映画物語では、病気のため気が狂った。大鏡では、どうも落ち着きのない女性と記されるなど、四姉妹の中で一人だけ極端に資料が少ないながらも、異様な雰囲気を放つ女性です。
元子、三重殿の間に生まれた三男御方は、貞子より6つほど年下だったとみられ、993年にこの二人と共に嫡母の儀が行われ、成人しています。大鏡によれば、道隆の生前に、家定親王の弟にあたる冷泉天皇第四皇子、厚道親王と結婚しました。後に泉式部との恋愛でも有名になる厚道親王は、981年生まれで、三男御方と同日に元服しています。兼家の長女、東子にとって最後の子であり、それゆえに兼家も特に可愛がったと伝わり、年も近かったことから、道隆は、家定親王のスペアとなりうる厚道親王と三男御方を、死の間際に元子に続いて急いで引き合わせたのでしょう。三男御方については、清少納言も、994年に、道隆一族が揃って参列した大規模な釈前寺供養の様子を記す中で言及しています。ただし、貞子や元子のように絶賛することはなく、姫君たちの衣装の華やかさを記す文脈の中で、三男御方に注目していますが、その内容は、美しさを褒めるのではなく、体格を指摘するものでした。しかも、三重殿はもちろん、元子よりも大柄に見え、奥方と言った方が良さそうだと、衣装の華やかさを褒めるのとは温度差のある、見方によっては悪意さえ感じられる内容です。清少納言の三男御方表との関連性は不明ながら、映画物語では、聖徳の変後の貞子、元子の状況を語る中で、三男御方については、病気のため気が狂い、実家にいると記されています。後世の話なので、どこまで真実を表しているかは不明ながら、大鏡では、もっと詳しく三男御方の様子が書かれています。衝撃的なのが、厚道親王のもとに客人が訪れた際に、椅子を上げて人前に出るどころか、胸元を広く開けて立っており、侍女はただ顔を赤くするしかなく、厚道親王は、呆れて身動きもできず、頭がぼーっとなったと後に語ったという話です。他には、大学の学生を集めて監視の会を開いた際に、黄金を投げてよこし、学生たちは不快に感じながらも機嫌を損ねないよう拾い集めた話や、監視文の良し悪しを声高に公表したという、説話にありがちな話が伝わっています。その結果、厚道親王との夫婦仲は冷え、晩年は落ちぶれたとしています。晩年のことについては、大鏡自体が疑問を抱いており、一連の話にはかなり創作が混じっていると見られます。しかし、厚道親王はこの後、助子の妹を正妻とし、この正妻が泉式部と対立したため、三男御方と厚道親王の婚姻関係が解消されたことは確かです。もし三男御方が早くに亡くなっていれば、貞子の悲劇を強調するこれ以上ない材料であり、亡くなったことが記されるはずで、大鏡は誇張しすぎにしろ、狂った行動が原因で、関係が疎遠になるといったことがあった可能性は否定できません。大鏡の説話に対しては、一概に創作とは言い切れず、実家が没落する中で不安から狂っていき、大きな体格と母譲りの監視の強要を、過度に主張することでしか、自尊心を保てなかったのではないかという推測があります。三重殿、元子が亡くなった翌年の1003年には、泉式部は厚道親王との交際を始め、この時点で厚道親王の正妻は助子の妹になっているため、おそらく、姉妹が亡くなる前には、気が狂った状態になり、実質離婚状態になっていたはずです。ただし、道隆の死や聖徳の変という絶望の中で、貞子や元子が、天皇や皇太子である夫の支えを受けて、気を強く持てていたのが特別であり、自分の体と教養しか信じられず、絶望の中で離婚に至ってしまった三男御方こそ、中野関白家の姫君の中で最も悲劇的と言えるでしょう。最後まで動画をご覧いただき、ありがとうございました。参考文献は、概要欄に記載しております。この動画をいいなと思っていただけたら、高評価、チャンネル登録をお願いします。こちらのアイコンをタップしていただけると、チャンネル登録できます。Twitter、ウェブサイトでも、たくさんの日本史情報を発信していますので、よかったらチェックしてみてくださいね。